一人。はい、本日はご覧で、皆さん、ベースで、いろいろ事情ありまして、今日は、これなんです。はい、普段、ということで3人で、はい、活動しております。東京都内ですけども。お待たせしました。反対列車到着しました。それ列車もすぐに出発いたします。